波井新生は不認定となりました。埼玉で暮らすクルド人の高校生。ずっとこの日常が続くと思ってた。大丈夫だよね。ここにいられるよね。推薦ダメになったんですか？ねえパパ、なんで帰ってこないの？本当は東京に来ちゃダメなの。しょうがないよ。しょうがなくなんかないよ。せーの。目を閉じて。今何が思い浮かぶ？おいしい。マイスモールランド。クルドの挨拶。こんにちはとさようなら。